時をかける少女から3年、また夏がやってくる。僕の名前は小磯健二。ひょんなことから先輩と一緒に長野の田舎へ旅行することに。そこで僕を待っていたのは私の彼。え、健二さん。はい、ちゃんと幸せに。90歳のおばあちゃんと個性あふれるご親戚の皆さん、そして世界を揺るがす大事件だった。よろしく頼むよ。僕は心と心重ねて光の雫で満たしておばあちゃん、夏木先輩、そしてご親戚の皆さん。あの夏、僕は弱虫だった自分をほんの少しだけ好きになれました。皆さんと一緒に戦えたから。サマーウォーズ大ヒット上映中です。